本日は湯原温泉ミュージアムに来ておりますあらなんだかニャンの気配こちらには湯原温泉の看板猫ちゃんともいえるかわいい猫ちゃんたちがいるんですよめっちゃ人懐っこくてかわいいですね ミュージアムを紹介してくれるのね。館内では半崎だるまえつけや。革細工が体験できるんだね。古本市場やスリッパ卓球もできるなんて。温泉地で楽しく過ごせそうだね。猫ちゃんに癒された後は。 初夏の爽やかな日に気持ちよさそうな屋上露天風呂に行ってみるね <music> いきなり館内よ建物の雰囲気を 取り忘れてたのよこちらは湯原温泉の温泉旅館花屋敷さんです目指すは屋上ビアガーデンではなく屋上露天風呂よ脱衣室も開放的な感じだね早速入浴準備をしながら温泉についてご紹介するね湯原温泉 砂湯は全国露天風呂番付の西の横綱にランクされている名湯美肌の湯としても有名ですがそのお膝元に湯原温泉は湯の量が豊富なんですね先ほど訪れた湯原温泉ミュージアムの前ではこの美肌の湯を専用ボトルに入れて持ち帰ることもできるんですよ 旅の思い出やお土産にいいですねお土産オープニングに登場した猫ちゃんたちはかつて箱に入れられて放置されていたそうですが優しいミュージアムのスタッフの方に保護していただいたそうですそんな看板猫ちゃんたちにあやかって今回の髪飾りは ニャン柄のシュシュでございます Three cats hair accessories. そして温泉手ぬぐいも <laughs> 猫に小判柄でございますわよちょっと 風があるわねしっかりガードいたしますね浴室はすごい開放感温泉街が見下ろせるよそしてこちらが噂わさの豊富な湯量かけ流し温泉ですね。 かけ湯をしたいけど風が強いからまろちゃん手ぬぐいを抑えててね自然の風を感じる中でかけ湯をするのは一段と気持ちいいね泉質はアルカリ性単純温泉無色だけどメタ計算も割と豊富で。 青みがあるように見えるねいきなり入浴お湯に入るシーンも撮り忘れましたがその分広い露天風呂でさまざまな撮影に挑戦してみたよ浴槽には手すりがあって安心だね。 ランガンンンアンジャンタイビールアントワン本当に手すりがあると安心ですそしてこの豊富な油量はどうにかして使いたいわねパッカンで炒めた腰の療養にいいわあらシロちゃんマッサージしてくれるのねククククククク いーくクー。足ピーン足ピンシロちゃんが激しすぎて足ががくぶるになって立てないわあへやへんひは助けてありがとうみんなやんかん というわけで花屋敷さんの屋上露天風呂はまさに湯の快感で発っな温泉でした。最後までご視聴ありがとうございました。